おはようございます。ということで今日はもうね、天気も良くて青空がめっちゃ綺麗ということで、今日もこの GoPro Mission 1 Pro の検証っていうのをしていこうと思っていて、この朝の散歩はですね、今まではGP ログ2っていうログを使ってラットを当てていたんですけれども、今回から搭載された新しいカラープロファイルのシネマティック、今それを使ってます。これはね、もうモニターで見ていても青が綺麗に映ってんな。なので今回は後処理なくこれ取って出していこうと思います。これがシネマティックカラーです。で今日ね、昼間ね、この GoPro Mission 1 Pro を持ち出して検証しようと思うのは手ブレ補正の面ですね。で昨日の動画でもそうなんですけれども、やっぱり明暗差の激しいところっていうのを歩いていると光の部分でにじみが見えるっていう指摘っていうのがコメント欄でもいくつかあって、でその原因っていうのはやっぱシャッタースピードで、シャッタースピードをオートにしてるとね、どうしても光をね多く取ろうとして数値が下がってしまって、それがその手ブレ補正のねハイパースムースと相まってにじみになってしまうっていうのは、これは、以前からアクションカメラにはある原因で、これを補正するのはもうシャッタースピードを上げるっていうね、それ一択なんですよね。で今回からこのミッション1 Pro っていうのはシャッタースピードの加減っていうのをね設定できるようになって、でそれをオンにすればね、おそらくねそのにじみっていうのも取れるだろうということで、今日昼間ね昨日撮ったところに行って、天気いいんで今日もね明暗差がはっきりと出てると思うんで、そういう中で適切なシャッタースピードね、これまでの GoPro はねだいたいねシャッタースピードね200分の1ぐらいにしておけばにじみっていうのは回避できたんですけれども、今回からね、センサーも新しくなったってことで、その辺も数値も変わると思うので、歩き撮影した時に生まれるシャッタースピード由来のにじみですね、この点をチェックしてこようと思います。いやにしても今日本当天気いいわ。でどうだろう、こういった緑なんかも綺麗に出てるんじゃないかな。はい、どうもこんにちは、むかげです。ということで今日はね、オープニングの散歩動画でも告知した通りですね、この GoPro Mission 1 Pro の歩いて撮影するときに出てくるにじみですね、この辺の最適解を探ってみようということで、今回の GoPro Mission 1シリーズからシャッタースピードで加減っていうのをね選ぶことができるようになったんですね。なのでそういった設定によって歩くときに出るね光源部分のにじみっていうのをね回避できるのではないかということで、今日はねその検証っていうのをしてみようと思います。でこの設定を見ていくとですね、ここにぐーっとくると、ここに今シャッターっていうのがあるんですね。でここを押すとですね、自動固定範囲指定っていうのが出てくるんですね。で固定っていうのはその名の通り、ここでシャッタースピードっていうのを、任意のシャッタースピードに設定することができる。で一番速いシャッタースピードっていうのが7680で、一番開いてる状態っていうのが30分の1ということなんですね。でそれとは別に今回から指定範囲っていう項目ができて、シャッタースピードの加減っていうのが3つ設定できるようになったんですね。一番開いている状態で120分の1から7680で240、360というふうな形で、例えばこの120分の1からっていうのを選ぶと、この120分の1よりかはシャッタースピードが開くことはないっていうことなんですね。この3つの選択肢と、あとこのオートですね、自動っていうのがあって、これらをねどういうふうに使い分けるのかっていうところで、基本的にはこのシャッタースピード自動でね大丈夫だと思うんですけれども、明暗差が激しいところですね、明るいところから影になるところ、暗いところ、これを出たり入ったりするような状況ではシャッタースピードが急激に変わったりするので、そういった時にこのシャッタースピードの範囲っていうのを固定することによって、にじみが回避できるのではないかということで、屋外でその点を検証してみましたので、その映像をご覧いただこうと思います。はい、それでは今のシャッタースピードもオートですね。これで撮ってみます。これだとこういう風な木陰とかに入るとね、にじみっていうのが昨日も出たんですよね。なのでその辺チェックです。どうでしょう、にじみ出てますかね。昨日とほとんど同じ環境下なんで多分出てると思います。それじゃあ次、シャッタースピード範囲固定で120分の1からですね。これでどうでしょう。
さっきと同じように歩いてます。じゃあ次240分の1からです。じゃあ最後360分の1からです。これが一番シャッタースピードの速い設定ですね。じゃあ軽くジョギングしてみます。これシャッタースピードオートです。じゃあまた同じところ戻って120分の1。じゃあ次また同じ場所から240分の1。はい、じゃあ最後360分の1でチェックです。ということで屋外チェックでした。はい、ということで歩きながらとあと軽くジョギングっていうのをしてみたんですね。でカメラっていうのはこういう風な形でこうやってカメラの、下を持ってたんじゃなくてこのグリップを持って撮影したってこともあってブレっていうのはね結構出やすい状態で、あとね足場っていうのは悪かったんで、昨日の動画でもそうだったんですけれども、やっぱりシャッタースピード自動の場合でこの120分の1からっていう場合でもにじみっていうのはかなり顕著に出てきたかなというふうに思います。ただこの240と360ですね、かつての GoPro、 例えば GoPro Hero 13であったり12っていうのはシャッタースピードを200分の1に設定するとにじみっていうのはほとんど出なかったんですけれども、やっぱり今回ね GoPro Mission 1になってセンサーっていうのが1インチ大きくなったっていうこともあって、このにじみが出る加減のシャッタースピードっていうのも変わったかなというところで、240分の1にしていてもですねやっぱりにじみっていうのが若干出てくるんですね。一方この360っていうのがやっぱり一番安定すると言いましょうか、その分モーションブラとかっていうのは出にくくはなるんですけれども、歩いたりジョギングする分においてはこの範囲指定で
この360分の1からにすることによってにじみっていうのは回避できることが分かりました。なのでまとめると、基本的にはこのシャッタースピード自動でよくて、にじみが出そうなコントラストが激しい状況下ではこの範囲指定っていうのを選ぶ。でその際も360分の1からっていうのを選ぶのがいいかなというふうに思います。ただし何度も言うように通常状態ではオートでいいかなというふうに思うんですね。っていうのもこの黄色い文字でここに書かれているように、このシャッター値を選択した場合モーションブラーは使用できませんっていう風な形で注意書きっていうのが出てくるんですね。でこれもこの GoPro Mission 1シリーズから新しく搭載された新機能なんですけれども、このシャッターの隣にモーションブラーっていうところがあるんですね。で範囲指定するとこれが選べなくなるんですけれども、これを例えば自動にします。そうするとこのモーションブラーっていうのがね選択できるようになるんですね。でこれを選ぶとですね、こんな感じでまた新しくね選択肢っていうのがいくつも出てきて、例えばシネマティックコーみたいな感じで、これ ND フィルターを使うことによって適切なモーションブラーですね、こうやってこう手を振った時なんかにパラパラしないような、そういったブラーの効果っていうのを最大化してくれる。ただこれ ND フィルターを使わない場合でもですね、環境適用っていうのがあって、これなんかはカメラの動きに基づいて低光量下でのモーションブラーを自動調節しますっていうことで、これなんかをオンにすることで本来だったらねもっとね盛大に出るにじみだとかブラーっていうのを低減してくれると。でさらにこのモーションブラー最大限のブラー低減っていうのを選ぶとブレやにじみっていうのを最小限に抑えてくれるということなんですね。ただ僕は基本的にあまりやりすぎずにこの環境適用っていうのを今使っている状態で、これをオンにするような形でシャッタースピードを自動にしておけばそこまで目立ったブラーっていうのは出ないかなというふうに思うんですね。実際このシャッタースピードオートで出る映像のにじみっていうのもそんなに目立ったものではないと言いましょうかね。以前のアクションカメラとかっていうのはもっとねにじみっていうのがひどく出ていたんですけれども、仮に若干にじみが出たところでそこまで気になるレベルでもないのかなというふうに思うので、基本的な運用としてはねシャッター自動にしてこのモーションブラー環境適用にしておく。やっぱりこういったブラーっていうのは手ブレ補正ですね、ハイパースムースと連動して歩いている時に足がね着地する時のブレっていうのを拾って、それがにじみになるっていう風な形なんで、明暗差が激しいだけではなくてアクションなんかもね激しい時なんかにはこのシャッタースピードの範囲指定っていうのを360に設定するっていうのが一番映像が安定する設定かなというふうに思います。ということで今日はねコントラストが激しい状況下なんかでこの GoPro を持って撮影している時にどうしても光源部分がにじんでしまう、そういった問題を回避するのに最適なシャッタースピードっていうのを探ってみました。この GoPro Mission 1 Pro やっぱり新しくねチップも生まれ変わったっていうことで選択項目とかっていうのもねだいぶ変わってきているので、その点なんかもね自分なりに設定っていうのを追い込みつつ動画にしていこうと思いますので、もし気に入っていただけましたらいいね、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは今日はこの辺で、おもかげでした。